奴はバカだ。言うことなんか聞くなよ。もらうわね。そりゃまずいな。できるわよ。ネズミの素早い担当さばきじゃの。過酷な毎日じゃったかの。一人でいるとさ、時々誰かが襲ってくるものじゃない。そんな人にはさ、痛めつけてやるの。二度とできないほどにね。効率的な戦略じゃな。そのうちみんな忘れるさ。抜き足、ゆっくりと小型な。素早い担当さばきじゃの。過酷な毎日じゃったかの。一人でいるとさ、時々誰かが襲ってくるものじゃない。どこにそんな人にはさ、痛めつけてやるの。二度とできないほどにね。効率的な戦略じゃな。隠れても無駄だ。簡単ね、ネズミ。狐が狩り中よ。準備完了。水の静かに。突入する。おう、そうじゃの。誰も気づかんわい。賢明じゃの。景色でも楽しまんかい。ああ、少しの間じゃ。いい策じゃ。神道滅却。水のように動け。行かないの？できるわよ。
静かにして。今行くわ。突入する。水のように動け。静かに。手裏剣術。いただく。道がないぞ。静かに。音を立てるな。待つのって退屈。そう、静かにね。落ち着け。集中だ。突入する。水のように動け。そこには行けない。静かに。泳いで渡る。わしはいかぬ。水は足に良くないじゃろ。へへへへ。突入する。音を立てるな。水のように動け。便利だ。命だけは。静かに。音を立てるな。
水のように動け。泳いで渡る。わしはいかぬ。水は足に良くないじゃろ。へへへへ。静かに。突入する。そこには行けない。道がないぞ。手裏剣が風を切る。手に入れる。静かに。突入する。音を立てるな。水のように動け。音を立てるな。静かに。突入する。水のように動け。手裏剣を使おう。刃が血を欲しがっている。静かに。おかしいぞ。何も不自由することはない。誰もいないな。
突入する。静かに。突入する。静かに。黒闇に隠れているのか。個人的な恨みはない。道はまっすぐとは限らない。ここ。ちゃんと動くわね。我ながら上出来。静かにして。こそこそと。差し足。素敵なメロディー。ワナさん起きてね。鳥の声。素敵なメロディー。雲の巣に足を踏み入れるってね。待っているぞ。水のように動け。静かに。突入する。静かに。面白そう。鳥の声。何か聞こえた。ゆっくりでもないな。と。そう。わざわざ行くのも静かにね。静かにね。素敵なメロディ誰かいるのか。誰だ。風ー。楽しいわね。抜き足。私にもらってほしいって。ワナさん。狐が狩り中よ。メロディー。行くわよ。誰かいるのか。隠れている。今行くわ。風だ。できるわよ。張ってるわ。簡単ね。手を散らしちゃいかん。楽しいわね。上から攻撃してるぞ。考えがあるのじゃな。まだいるかもしれん。気をつけるんだぞ。仕事だ。本当に敵を見たのかよ。情緒あふれる景色じゃ。ここで何ができるかのう。奴らを見かけたか。気を抜くな。俺は騙されんぞ。行き道がないぞ。音を立てるな。
こりゃダメだ。じゃないよな。水のように動け。持ち場に戻れ。突入する。手裏剣。いや、剣術で。今のは聞いた。静かに。水のように動け。出てこい。どこへ行ったんだ。追跡は得意じゃないんだが。猫と鳥できるわよ。差し足。茂みごときで俺の目を欺けるとでも。何もないぞ。そう静かにね。狐が狩り中よ。本当に何か見たのか。さっと今行くわ。静かにして。近道があるよ。人殺し。抜き足。殺されてる。いいか、見つけ次第攻撃だ。足跡か。数よりも腕だ。茂みなんかカモフラージュにならないぞ。もういないぞ。持ち場に戻れ。暗闇に気をつけてチェックしろ。気が潜んでいるかもしれん。敵はよ。まとまって行動しろ。バラバラになるなよ。行くぞ。突入する。水のように動け。静かに。者が現れたんだ。音を立てるな。待つのって退屈。簡単ね。見つけ次第攻撃だ。情けは無用。落ち着け。集中だ。突入する。静かに。手裏剣を使っていただくぞ。音を立てるな。そうだね。敵はまだ近くにいる。気をつけろ。静かにね。ゆっくりと。ネズミの歯。我ながら衝撃。まとまって行動しろ。
そこそと。誰もいらないんでしょう。おう、そうじゃの。誰も気づかんわい。いるもんじゃないぞ。景色でも楽しまんかい。警戒を怠るな。殺者が現れたんだ。賢明じゃの。ああ、我慢じゃ。おう、これはいいの。おう、この足じゃの。うん、あの貢が中庭への視界を遮っておるの。そうじゃないところは。犬小屋による犬が見えるの。もし藪大名がそこに近づいたら奴を終わらせられるだろう。あ、犬を吠えさせたらどう？警戒を怠るな。いい作戦だ。現れたんだ。よし、犬に近づいてみるか。
置に着いたわい。警戒を怠るな。暗殺者が現れたんだ。重傷を強化せんとな。足に銃。拓磨先生が作ったんですか？隠し兵器。足元の杖が重心。出てこい。神道滅却。行かないの？くまなく探せ。茂みに隠れているのか。俺たち何探してんだ。謎々かな。そう、静かにね。狐が狩り中よ。追跡は得意じゃないのに。隠し兵器。足元の杖が重心か。考えたなじいさん。気に入ってくれて嬉しいわい。水のように動け。音を立てるな。突入する。手裏剣術。幼児隠れの術。音を立てるぞ。俺が敵の気をそらす。水のように。準備するよ。ほう、面白そうじゃの。手元は確かじゃ。よし。何のことはないの。ああ、いい眺めだ。待っても無駄だな。音を立てるぞ。よいぞ。手元は確かじゃ。次はもっと早くしろ。いつでも準備はできている。幼児隠れの術。水のように。話はまだ終わっとらん。警戒を怠るな。暗殺者が現れたんだ。
俺が敵の気をそらす。水のように。お茶の準備をするのよ。ああ、いい眺めだ。何のことはないの。賢者は最善の道を選ぶ。数よりも腕だ。忍び足。警戒もせずいきなり撃たれる気分はどうじゃ、ヤブ大名。最後の瞬間には気づいてほしいの。やったのがこのわしじゃったということにのえ。ヤブ様が殺された。暗殺者を見つけろ。警報か。火縄銃を試すとき。いい考えじゃの。隠し兵器。足元の杖が重心か。考えたな、じいさん。気に入ってくれて嬉しいわい。行くぞ。ここよ。時間の無駄だぞ。準備完了。あと少しだから。無駄にする時間などない。暗闇に気をつけてチェックしろ。潜んでいるかもしれん。刃が血を欲しがって。時間の無駄だぞ。ギリギリだぞ。行きましょう。危なかった、危なかった。ここにいるわ。無駄にする時間などない。早く動くぞ。行くぞ。敵はまだ近くにいる。気をつけろ。もうすぐだ。移動中。気をつけてね。ちょっと待ってね。ちょっいい場所だわ。鳥の声。素早く。私ならできる。あと少しで。ネズミの素早く鋭く。見えないでしょ。私のよ。いやよ、難しすぎるから。鋭く。今よ。膝はつく、首はぐさ。
は捕まんないわよ。早く。奴らに恐怖を教えるんだ。気をつけろ。いるもんじゃないぞ。素早く。手裏剣を使う。すぐだから。敵はまだ近くにいる。気をつけろ。ここは危険ね。見回りがあちこちにいる。騙される。オッケー。敵はまだいるぞ。素早く。さっさと行くぞ。忍び足。手裏剣術。暗闇に気をつけてチェックしろ。そうだ。潜んでいるかもしれん。せいや伏せろ。準備しろ。気をつけてね。今よ。潜んでいるかもしれん。嫌なサプライズ手に入れたわ。ちょっと待ってね。いい場所だわ。素早く。見回りがあち迅こちに速に動け。気をつけろ。すぐだから。私は捕まんないわよ。任せて。待っても無駄だな。忍び足。奴らに恐怖を教えるんだ。逃げさせるんじゃないぞ。終わりだ。いや伏せに。気をつけてチェックしろ。敵が潜んでいるかもしれん。大事な時じゃのう。わしの足じゃ。年には勝てんわい。以前なら大したことではなかったんじゃいるもんじゃないぞ。が。ああ、すぐに行くわい。心配なさんな。見張りがたくさんじゃのう。辺りはすごい警戒状態だ。どうするじいさん。もうすぐ自由じゃよ。今は慌てんようにせんと。なあ。集まって行動しろ。バラバラになるんだよ。奴らに恐怖を教えるんだ。逃げさせるんじゃないぞ。ここにいるわ。オッケー。素早く鋭く、コソコ
そのメロディー。私ならできる。まだ近くにいる。気をつけろ。見えないでしょ。早く。しっかり動いてるわ。メロディー行くわよ。鳥の声。奴らに恐怖を教えるんだ。させるんじゃないぞ。あと少しだから。ここは危険だ。でも無駄だ。俺は騙されんぞ。見つけてやるからな。どこだ。いるもんじゃないぞ。ここは危険ね。早く。あとちゃんとネズミメロディー行くわよ。鳥の声。さっさと行くぞ。せいせいせい。やった。肩。危なかった。素早くいいだろう。行くぞ。素早く。準備完了。私のよ。私ならできる。いるもんじゃないぞ。さあ行くぞ。騙されるな。敵はまだいるぞ。敵は弱みにつけ込んでくる。気を抜くなよ。はいここよ。見つけ次第攻撃だ。情けは無用だ。奴らに恐怖を教えるんだ。隠れさせるんじゃないぞ。素早くじゃないぞ。鋭く。こそこそのメロディー。敵はまだ近くにいる。気をつけろ。鳥の声。暗闇に気をつけてチェックしろ。敵が潜んでいるかもしれん。こそこそのメロディー。嫌なサプライズ。いいえ、近道を探しましょう。茂みなんかカモフラージュにならないぞ。私は捕まんないわよ。早く。騙されるな。オッケー。いるぞ。嫌なサプライズ。暗闇に気をつけてチェックしろ。敵が潜んでいるかもしれん。こそこそのメロディー。なんだ仕事だ。まとまってこいよ。私は捕まんないわよ。やめろだぞ。素早く無駄だ。鋭く。はい任せて。時間の無駄だぞ。動くぞ。早く。いるもんじゃないぞ。危なかったな。見つけ次第攻撃だ。情けは無用だ。
本当に奴が死ぬのを見たかったんだな、じいさん。人は選択をせねばならんのじゃよ。1年前にも一つしたの。敵は弱めにつけ込んでくる。気を抜くおそらく朝になるときついじゃろうな。ああ、すぐに行くわい。見つけ次第攻撃だ。ああ、急ぐべきじゃ。以前なら大したことではなかったんじゃが。警戒を怠るな。暗殺者が現れ都市には勝てんわい。恐怖を教えるんだ。動くのがよかろう。来ておる、来ておる。老骨にしみるのう。心配なさんな。ああ、すぐに行くわい。さあ行くぞ。ここにいるわ。し私ならできる。気をつけてね。暗闇に気をつけてチェックしろ。敵が潜んでいるかもしれん。待っても無駄だな。移動中、素早く。まずいわね。今よ。すぐだから。何を待っている。あと少しだから。無駄にする時間などない。みんないるか。ここです。ってことは終わらせたんだな。ああ、その心配はしとらんかったの。奴はまだわしらの方には現れんかもしれんの。よし、ではここから去ろう。藪大名の死は小さな勝利であった。将軍はこの古い寺院を手に入れた。影様は同盟を失ったものの復讐は続いた。すでに十分な武器を手に入れ、彼は将軍への攻撃に備えていた。影様のもと乙事大将は次々と無慈悲に村を襲撃していた。彼らは回を重ねるごとに傲慢になり、その一方で将軍は江戸城での暗殺を恐れ、
龍之介を密かに避難させる命令を無限に出すのであった。反逆者ヤブに対して不注意であったな。さらなる敵の強襲を増やしただけではないか。ヤブ大名が影様かと考えました。しかしそれは間違いで、全て私の責任でございます。弟が今幕府軍を率いて戦っておる。そなたとその部下を弟の指揮のもとに置こう。はは、仰せのままに。昇様に仕えるのは幕府への奉仕に違いありませぬ。弟を助け、この反乱を終わらせよ。まだ影様に損害が残っているかもしれぬ。反乱を鎮めるまでどれほどかかるのであろうか、無限先生。わかりませぬ。確かに、もし町が攻撃に遭えばお前が安全にしてくれた方が安心だ。父上、旅支度をせよ。無限がすぐに向かう。わかりました。父上、先生。たった一人の息子だ。安全なところへ連れて行ってくれるな。命を懸けてお守りいたします。信じておるぞ。では行け。そしてそれが済んだら弟の野営に向かってくれ。仰せのままに。昇様、ただいま参りました。無限殿、我が密偵が戻った。反乱は飛騨の村菅根まで起きているとの報告だ。調査をいたせばよろしいでしょうか。さようだ。何としてでも乙事の計画を知る必要がある。偵察ですね。良いに乗じて村に入り探ってまいります。無限殿、あなたは農民の生まれだと聞いている。百姓の扱いはも息子よ、敬意を払申し訳ない、無限殿。いえ、構いませぬ。無限殿、あなたと拓磨さんは菅沼に向かってほしい。私もお供してよろしいでしょうか、昇様。ならぬ。そなたの技量は飛騨に最適だ。抵抗が強力なところだ。そなたと二人の仲間でそこにすぐ向かってくれ。仰せのままに。昇様、私がこの組を指揮いたします。誰があんたを大将にしたんだ。みんなで一緒に同じところへは行けないの？静かに、雪殿。父上の決定だ、小娘。はて、誰じゃったか知りもせんが、お主へ。なんだと、この老いぼれめ。やめろ。おっことは影様の名をつはっ、昇様。ここが飛騨村か。暗がりのみを行こう。光は避けるんだ。そうですね、隼人さん。けど反乱の結村人はひどい扱いを受けているわ。私たちのことをばらしたりはしないはずよ。酒場ではいろいろな話が飛び交っているわ。必ず何か得られるはずよ。混みすぎだな。馬小屋はどうだ。人は少なく隠れられるところは多い。酒場の方が安全だわ。それとお互い変装の服が必要よ。新しい服が。では行きましょう。夜を利用するんだ。突入する。
夜に働くのは最高だ。それにはそれのよ